デカちゃん、おはよう。はい、どうぞ。もう大雨です、今日は。いや、もう参った。ここは濡れないからいいね。今日はもうデカちゃんだけだ。みんな隠れちゃって出てこない。よかった、出てきて。ゆっくり食べようね。